ました。この時間全員で一度その浅野選手の新しい応援歌を応援練習してみたいと思います。この後ビジョンに応援歌の歌詞も出ますので、わからない方はぜひ見ていただきながら一緒に声を出していただきたいと思います。浅野選手の応援歌に続いてはジャイアンツが得点した時のビバジャイアンツを応援団の皆さんが演奏してくれますので、それに合わせて一緒にタオルも回して気持ちを高めていきましょう。それでは応援団の皆さん